はい、どうも秘密基地の愉快な放送局の時間がやってまいりました。ここ音楽とカレー&パスタのお店シークレットベースから、海斗くんの企画の映画やアニメいろいろなジャンルをお送りしていきたいと思います。お願いします。ということで、はい、聞けましておめでとうございます。おめでとうございます、はい、2023年、はい、今年もよろしくお願いします。と、いうことで、去年、はい、チャンネル登録者数が50人で、うん、ね、配信ができるようになったので、はい、近々、怖い、いえ、大丈夫よ、はい、じゃあ、近々配信を、はい、定期的にやっていけたらなと思っております。はい、はい、で、まあ、新年一発目なんだけど、はい、海斗くんのちょっとね、味覚調査をしようかなと。はいはい、企画を俺が考えた、はい、で前にさ泥水って名前のドリンク出したね、はい、覚えてますね。覚えてる、何だったかちょっと忘れたんだけど、はい、今日もちょっと泥水を用意したので、はい、それを飲んでみて、はい、何が入っているかっていうのを当ててもらおうかなと。はいはいはい、っていうことで早速泥水、はい、用意してきますんで、はい、やっていきましょう。はい、はい、お待たせしました。俺映ってないかもしれないけど、トラビス、いいですね、すげえ動いてるけどカメラ、やっぱ海斗くんですね。はい、と、はい、いうことで、はい、早速、はい、ドロミズ、はい、ここだと映るのかな。今カメラが動いたような気がしましたが、ね、カメラ動いてね、動いてます、動いてます。あ、違う、見えてます、見えてます。大丈夫、はい、あ、このぐらいちょうどいいですね。はい、はい、はい、では早速、はい、じゃあ、ね、飲んでみたいと。色からしてちょっと想像つくかな。前回よりちょっと薄い色だと思うんだけど。そうですね、うん、ちょっと前はもっと濁ってましたね。ちょっと香ってみて。匂いは、匂いはもみではないですね。なんかの香りはする、なんかの香りをします。あ、お茶、じゃあどうぞ。まず美味しいか美味しくないか。美味しくないです。美味しくない。前回の泥水は美味しかった。前回の泥水は美味しかったですよ。美味しかった、多少は。多少は、ね、あ、なるほどね。これはまず最初に来るのは匂いですね、うん、何の匂いかという言われると、火を入れた納豆。納豆、火を入れた納豆、え、何、味噌汁に入ってる納豆みたいな。あ、そういう系統。マジで。で、その後強烈な酸味が来ますね。おお、酸っぱいよ、ね、腐ってるような感じ。うん、まさに泥水で、あと水っぽいですね。あの、薄めすぎたカルピスみたいな。はい、うん、まあ、そういう系統の味ですね。前回ね、これにコーラを足してたから、でコーラが多分多かったからもうちょっと黒かったと思う、ね、はいはい、で今回ヒントとしてはコーラは入ってない。まずカルピス入ってますね。はい、1個目カルピス、はい、正解、正解、正解、はい、その次に入ってるのはカルピスが強すぎて何が何だか分かんないんですけども、はい、お茶は入ってますけど、お茶、ウーロン茶。ああ、いや、この酸っぱいのは何だろう。カルピスだけじゃないですよね、酸っぱいのって。そうだね。本来カルピスにその酸っぱいのを足したら多分凝固すると思う、はい、でもそれを他の2つで凝固しないように薄めてる感じ。ほう、さっぱり分かんない。分かんない、ね、じゃあもう答え言っちゃおうかな。はい、ということで、海斗くんのウーロン茶ってね、はい、あとは
4つ入ってる。4つ、うん、さっぱりわかんないです。わかんない、ね、ギブアップ。カルピスとウーロン茶じゃないんですか。ウーロン茶ではない。え、ウーロン。ウーロンじゃない言い方じゃないよじゃあもう答え言っちゃいます、はい、カルピスは正解、はい、で2つ目酸っぱいもの、はい、ポッカのレモン汁、はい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 、が酸っぱい感じ、はいはい、でお茶って言ったのは、はい、ウーロン茶ではなくて麦茶が入ってるんだね、これね。なるほど。で、さらにルイボスティーも入ってる。あー、ルイボス。なので、まあ、紅茶と麦茶合わさるとウーロン茶っぽく感じる。分かった、ルイボ…このちょっと匂いはルイボスの匂いですね、これ。あー、なるほど。言われたらそう感じる、あー、なるほど。なるほど、ルイボスの匂いか。わかりました。ルイボスティーがめちゃくちゃ酸っぱいとこんな感じになるんですね。レモンの入ったルイボスティーみたいな感じですね。あ、でちょっとカルピスの風味がある。ちょっとカルピスの風味があります。で麦茶は全く影響がないみたいな。そうですね。カイト君の正解は4分の1と、はい、残念ながら、来年も泥水を飲んでもらうという、はい、噂が決定しましたね、はい、では海斗君は最後泥水を飲んで、はい、分を当ててほしいなと思います。なるべく美味しい泥水飲みますね。美味しい泥水、美味しいとさ飲んじゃうじゃん、はい、飲んじゃダメなんですか。あの泥水っぽいまあまあ分かった。じゃあ次はもっと濃くて美味しい泥水を、はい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 、ということで、今年はなんかいろんなチャレンジをしていきたいなと思っていますので、はい、次の動画をお楽しみにという。はい、以上で秘密基地の愉快な放送局でした。はい、今回は泥水を飲んでみましたので、皆さん試してみてください、はい、きっとね、配分次第で美味しくなると思う、はい、カルピス多めで。そうですね、あとコーラ入れれば間違いないです。間違いない、はい、ということで、コメントよろしくお願いします。はい、チャンネル登録、高評価もお願いします。お願いします。はい、では次回の秘密基地の放送局は、はい、ちょっと実験をしてみようと思っていたので、はい、ねまあ、スペシャルゲストを呼んで、そこにいますかな、そう、ね、やっていきたいと思っております、はいはい、じゃあまたね。